おはこんばんちは。チャンネルの中、ハッピーに待ちます。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今週ちょっとこちらの周波のシャツからお届けしてるんですけども、目にどうしても入ってですね、引かざるを得ないぞこれはと思ったのが、まさに一緒に関わってる掛け軸なんですけども、最近実はあんま掛け軸ご紹介してもらったのかな。そうですよね。毎月、いろんな形でいろんな形でお軸を、書いてらっしゃいますけど。そうなんですけど、好きなお軸の一つではあるんですけれども、これは無って書いてある。無って書いてあります。なんでこれをちょっと今回ね、こういうふうに、このタイミングで選ばれたのか。このタイミングで。あんまタイミング関係なかったですかね。いや、まあ、表具自体にも、あとはもうこの茶室にもよく書けるお軸なんですけども、裏千家学園の時にこう、座禅の授業があって、最後卒業式の時に、その先生というか、まあ、大徳寺のお尚なんですけども、泉田玉堂老師と言われている立派なお尚から本誌いただきまして、まあ、最初紙のところだけいただいて、それをせっかくなので表具にしてお軸にしたのが、そうなんですそうなんですよ。なので、ご縁があるというかね、お軸なんですけど。じゃあ、元々お軸としていただいたわけじゃなくて。そうなんです。お尚のね、老師の炭の香りがするみたいの勢いがある、出来たてほやほやの本紙がふわーっと置いてあって、それをね、表具師さんに表具していただいて、そうなんです。渋いね、表具にしていただいて、書かれてる言葉は、そうさ、無ですよね。無。何ですか、無。何ですか、無。ないんですよね。ないんですよね。ないってすごいですよね。ない。ないんですからね。なんかあってほしいですけどね。ないんですよ。大変有名な禅語の一つでして、無門観って言われてる、もう、よく出てくる禅の公案の中のがたくさん載ってる本の一つなんですけども、上州和尚という人にお弟子さんが聞くわけですよね。そこの下に書いてあるんですけども、一般的にはもう世の中の人間はもちろん草木動物全てに対して仏の心仏性があるよっていうのが通説なんですよ。なので、もう全てを大事に平和にっていうことじゃないですか。なので当然ね、あるお弟子が上州和尚にですね、犬にも仏の心は、仏性はあるんですよね。ね、もう念押しですよ。あるんですよね。って聞くわけですよ。そこで、和尚は、ない！無って答えるっていう考案なんですけども、すごい。すごい。もう急に下世話というか、もう全然当たり前問題ですよね。例えば、あなたは人間ですか？とか、違う！みたいな。それぐらいの話ですよね。そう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 。ビッグマックはハンバーガーですか？ NO！ ちょっとそれはわからない。ちょっとわからない。そんぐらいですよ。そんぐらいの世界ですよ。質問した方はびっくりしますよね。そう念そ押して聞いてう。ええー、そうそう、念押して聞いてるわけですよね。なんか、ね、当たり前かなと思うぐらいの質問に対しても、無って答えたからこそ、これだけの有名な禅語となって、なるほど。今でも、かかっているわけなんですけども、まあ私は全く、もう禅宗に関しても、仏の道に関しても、心得がないので、当然解説とかはできないんですけれども、聞く範囲で言うと、座禅をするとか、その良し悪しですとか、ありやなしや、みたいなことにこだわるじゃないですか。あれは正しいことなのかな、正しくなかったのかな、あれは成功したか失敗したかとか、もうあれは美しいか美しくないかとか、例えば、金持ちになったとかなんないとか、結構いろんな価値観がもう対立しますよ。良しや悪いやっていうね。でも、もう、そういうところにいるのは、まだまだってことですよね。だ、例えば、犬に仏の心がありやなしやっていうのは、もうまだ、その、ありとかなしとかっていう、二つのこう価値観がいる世界に、結局まだ留まってるってことなんですよ。じゃあ何かっつったら、もうそういう対立項みたいなことさえも、もうないところですよね。超越してる感じ超です越しちゃっね。てんの。一個ちょっと上のところに行っちゃってるってことですよね。そういうことなのかな？どうなのかな？わかんないな？っていう、無ですよ。無ですね。無ですよ。ちょうどね、これなんで今日ちょっと目に入っちゃったかっていうと、約1年ぐらい前ですかね。夏就労した時は、夢っていう夢っていうね、ね、文字がありましたね。軸の、そこに来てなんか無ってきたので、なんか目にバッバッと入ってしまいました。一文字でまたなんか。まあ私のここの絵でどんな風になってるかわかんないですけど、私の頭に今髪の毛がありやなしや。本当に雑念だらけ。ある！
No! そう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 。という感じですかね。ダメだな、こんな前後でな。でもありがたいものなんですけどもね。お世話になった、老子のお軸なので。思い出だったんです。はい。かけさせていただいております。お茶会などにね、はい、行くと、こう、お軸がかかっていて、まあ、何らかしらの前後がかかっているってことがよくあるんですけども、なんかそういうの見ると、前後だ、わかんない、読めない、難しい、みたいにね、感じてしまうのが、またこうね、お茶会がちょっと怖いなって思わしてしまうことかもしれないんですけども、そんなことはなくてですね、もう当然読めなくても当たり前ですし、いわゆるね、書家の方が書くというよりかは、はい、書いた人のお人柄だったりっていうのが筆跡に出てたりとかいう解釈もしますし、当然癖がね、いろいろあって、いろいろな読み方や見え方があるかと思うんですけども、はい、まあ何らかしらの意図を持って亭主はそのお軸をかけているので、亭主側からしてみれば、お客さんと共有したい、一つの思いだったり、メッセージだったりっていうことが、お軸に託されていることがあると思うので、はい、分からなくても、読めなくても、もし機会があったら、それをかけた亭主にね、このお軸、ご説明いただけますか？内容が知りたいです、というふうにお聞きいただくのが、何も恥ずかしいことじゃないと思いますし、お茶会がより楽しく感じられるご質問になるかと。思うので、どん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 ね、お聞きいただければと思います。私もちょっと折を見て、また、このチャンネル通して、軸聞いてみたいと思いますので。そうですね。いろいろとね、お持ちだと思いますので。全然しっかりお答えできたことはありません。いやいやいや思いませんが、はい。突然でしたけど、今日はありがとうございました。ありがとうございました。またじゃあ次回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。